これはですね、まあ、仮に A 君と B 君という高校生ぐらいの男の子の話なんですけども、まあ、A 君っていうのはその体験者の方で、である時その同じ学校の B 君という男の子からそんなに仲良くないんですよ。でも仲良くないんだけど、いきなり、ね、ちょっとさ、うち遊びに来ない、え、何って聞いたら、いや、うちハゲたオウムがいるからハゲたつるっぱげのオウムがいるからちょっと見に来なよって言うんですよ。えっ、まあ、確かにちょっと興味をそそられて B 君の家行ってみたんですね。そしたら一軒家のずっと一番奥の薄暗い部屋に通されて、まあ多分使ってないものとかを置くような物置部屋だったんですけどね、そこに大きい鳥かごがあって、確かに羽毛のないハゲたオウムがそこに入ったんですよ。え、何これって、いやよくわからないんだけど、トリエーズっていう病気にかかって、でなんか全部毛が抜けてんだよって、で見ると、まあ、気持ち悪いんですよ確かに。あのスーパーのほら丸鶏一匹売ってるような場合あるじゃないですか、あの毛抜けて、しかもあれはもう血抜きされてるから白いんですけど、そのまだ生きてるから赤黒いんですよね、剥げた状態で、うわ気持ち悪いなこれって。いやそうなんだよね、でももううちの家も別にこいつが何歳なんだかよく分かんなくて、でもとりあえずにかかったって言うんだけど、でもまあよく分かんなくて、でもまあ元気は元気なんだよねって、え何歳かかんない、まあ、10歳ぐらい行ってんのって、いやいやいやそんなことないよ、あのまあ30か40ぐらい行ってんじゃないって、え40歳とかそんなわけないでしょって、いやいやでもオウムっていうのは別に100歳まで生きたりするのもいるから不思議じゃないらしいよって、なんか B 君の話ってどうも要領がないんですよ。なんでって聞いたら、まあどうもおじさんが飼っていたオウムで、そのおじさんが一人暮らしでずっと飼ったんだけど急死しちゃったんで、数年前に B 君の家で引き取った、だから正直どんな病気にかかったのかも実はよく分かってないし、何歳かっていうのは全然正確には分かってないらしいんですね。あそうなんだって、まあ、でも100歳まで生きるもいるって、まあ、そんな長生きしてるような生き物だから、まあ、こういう変なやつもいるし変な病気にかかったりもするのかなって思ったら、チクショー、え、ここか、チクショーって低い声聞こえるんですよ。あれ B 君のお父さん来たのかなと思ったら、 B 君が、あ違う違う違う、こいつこいつって、オウムの刺して、で鳥かごくっていらしたら、チクショーって泣くんですよ。え何この声って、まあ普通オウムだったらね、甲高い声でおはようとかね、あの自分の名前ピーちゃんピーちゃんとか言うもんでしょうけど、どう聞いても中年、まあ40代50代とかのおじさんの声なんですよ。で B 君が言うには、いやいや俺もねよく知らないんだ、よく知らないんだけど、どうもうちの父親母親に言わせると、これはおじさんの声色なんだって言うんですね。まあ、B 君おじさんに会ったことないんでどんな声か分からなかったらしいんですけど、おじさんの声そっくりで泣くらしいんですよ。いやでももう人間の言葉を覚えさせられる、泣かせることはできるのは分かるけど、声色まで真似できるもんなんて、いやでもそう親が言うんだからしょうがないよね、本当におじさんの声そっくりなんだってって言ったら、ひどいよちくしょうひどいよって、えって思って、 B 君ちょっとこう揺らすたびに、なんかなんで俺ばっかりとひどいちくしょうって、もうすごい低い男の声でそういう恨みつらみみたいなことをずっと言うんですって。えな、いやちょっと気持ち悪いのこれ、ちょっと嫌だなって思ってたら、まあ B 君もちょっとそれを察したみたいで、あごめんね、ちょっと付き合わせちゃって、まあ、たださこれまだマシな方だから、これ全然まだマシな方だから、この時間はまだ大丈夫だから、え何それって、あ気になる、いや、ね、夜10時過ぎにならない限り大丈夫だから、ただ夜10時を過ぎるともっと嫌な声で泣くんだよね、ギギギギってそういう言葉にならない低い音を出してずっとギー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 言ってる、え何それって、いやどうもさ、まあ、おじさんが急死したって言ったんだけど、それって、まあ、自殺したんだよね、首吊って一人暮らしの部屋で自殺してさ、多分このオウムその首吊ったおじさんの同じ部屋にすぐ目の前に
取り囲いて、それをずっと見てたんだろうね。だから釣った体がしなる縄の音、いいへいっていうのをずっと、おじさんが死んだ10時過ぎぐらいの時刻になるとずっと真似してくんだよね。だからすごいさ、うちの父親も母親も嫌がっちゃって、もう全然こいつの世話しないんだよ。だからまあ俺が全部水とか取り替えたり餌とかねやったり掃除とかしてあげてんだけど、いやまあそりゃそうだろうねって。でね、その10時過ぎぐらいになってギッギッってずっと泣き続けるの。もう5分経ってもえっえっ、10分経ってもえっえっえっ、15分えっえっえっ、落ちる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 、突然落ちるって4回泣いてピタッと泣き声が止んで静かになる。それは毎晩起こってるんだよね。何やそれって言われて、まあ A 君気持ち悪くなっちゃって、まあ多分 B 君はあんまり親しくない自分に家族以外の人に聞いてほしくて、まあ、そこに連れてきたんだろうね。 B 君も淡々とは話してるんだけど、多分すごい気に病んでて、それを自分に話したかったんだろうなと思って、まあ、うなずいたんだけど、まあ、それってどういうことだろうと考えると、まあ、首を吊った状況をそのオウムがずっと真似してるんだとしたら、20分経って絶対に生きてるはずのないおじさんが落ちるって4回叫んだっていうことかな。それでもそんなことがありえるのかなとは思ったんですが、まあ、A 君そこはあまり B 君に深入りはせず、まあ、その後普通に家に帰ったらしいんですね。でもそれがもう20年ぐらい前のことなんで、 A 君高校卒業してから B 君とは全然連絡も取っておらず、今どこでどうしてるかも、まあ、その家にまだ住んでるかどうかそれも分からないんですが、まあとはいえなんとなく思うのが、あのオウムあれから20年経った今もずっと生きてるんだろうなって想像しているそうなんです。何それ、何それ、何この話、でもそう、そういう話でまさにその記憶の奥底に追えられちゃったみたいな話としては、はい、まあ、A さんと男の人が30、40近くかなの人なんですけども、20歳過ぎた25歳ぐらいの時にふっと、あ、俺なんでこんなこと忘れたんだろうっていう子供の頃の記憶を蘇ったことがあって、なんてことのない日なんですよ。確かに夜9時からの刑事物のドラマを自分と、まあ、お父さんお母さんおばあちゃんで見ていて、でこたつに入ってたな、確かにこたつに入ってて、まあ、夕飯食べ終わって、で刑事物のドラマ見てて終わりました、夜10時になりました、もう寝なさいってことになって、歯磨いて、まあ、お母さんが布団敷いてくれて、で最後にお父さんにおやすみなさいって言ったら、お父さん無視したんですって。であれと思ったんですよ。すごく礼儀正しいお父さんだったので、挨拶とか絶対しっかりするんですって。でこっちがおやすみなさいって言ってんのに無視する、ありえないと思ってじっと見たら、それは聞こえていなかったのか聞こえているのに反応できなかったのかよく分からないんですけど、とにかくどっかあらぬ方向を見てカッて目を向いたらしいんですよ。でお母さんたちとかおばあちゃんとかもそれをお父さんを見て、えみたいな空気になって、お父さんの視線先をみんなパッって追ったんですね。そしたらいつの間にかそのリビングの廊下に通じるドアがガチャって完全に開け放たれていて、そこに赤ん坊を持った見知らぬ女が立ったんですって。でみんなうわーってあまりのことに黙って何にも喋れずにいたら、その女が赤ん坊をこうスーッて差し出した瞬間にブワーってものすごい風が吹いて、家の中なのに、でみんなうわーって なった直後にパッてまた顔を上げると、その女はいなくなってた、赤ん坊もいなくなってた。だけどその女が立っていた廊下とリビングの、まあ、狭間みたいなところはびっしょり水たまりができて濡れていたっていう
光景がまざまざと蘇ってきて、はい、25歳ぐらいの時に、はい、A さん、まあ、その次の帰省するタイミング、年末年始に帰省するタイミングで実家に行って、でそういえば俺が5歳6歳ぐらいの時、そうまさにこの実家だよってお父さんお母さんにね、はい、これこれこういうことあったよねって言ったら、お父さんとお母さんがこうじっと下向いて、うん覚えてるよ、えやっぱ覚えてるよね、俺なんか知らないけど今ずっと忘れてたんで、でもパッとこの前思い出したんだよ、えあれどういうことなんだろう、ね、何だったんだろうねあれって言ったら、お父さんもお母さんもうん覚えてるけど話したくないって言って、じっとこうまた目線をそらすんですって、で何と思ってパッと自分もそのお父さんお母さんの目線の先をって言ったら、まあ、自分たちのこういう話ひそひそ声でしたんで聞こえていなかっただろう弟が寝転がって漫画雑誌読んでるんですよ。その時パッと思ったのが、あそういえば俺と弟の年の差5歳6歳ぐらい離れてる、そういえばこいつが生まれた、まあ、っていうか俺に弟ができたのってちょうどあの夜の後のタイミングだよなって思って、 A さんもその話をそれ以上追求するのはやめた。そうなんですね。へえ。ちょっといろんな想像がというか、うん、そのこう赤ん坊をこう差し出すっていうのと、うん、なんかリンクしそうな気もしますね。びしょ濡れになってるからね、それこそ産めとか、ね、はいはい、そうですね、かなとは思うけど、あともっと言うと、はい、幽霊じゃなかったかもしれないですけどね、まあ、めっちゃ怖いですよね。分かんないですけどね。それこそ、まあ、下世話なやつ言うとお父さんの愛人とか、あでも、まあ、それにしたら変なんですけどね、まあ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 、ずっとその状況を忘れてるのも変だし、はい、風がバーって吹いていなくなってるとか、はい、そんなことがあったら家族の誰も、はい、それ以降次の日から話題にしないはずないじゃないですか。そうですよね。たとえ愛人が乗り込んできたとしても、はいはい、確かに言いたくはないですよね、うんうんはい、まあ、言いたくはないけど、でもそれを一切その後20年間、はいはい、何にも話さないってことはないじゃないですか、はい、いろいろちょっとよくわからない。そうですよね。すごっ、うん、会長はいろいろこちらの方も詳しいみたいなんですけど、妖怪は僕はあれですけどね、専門分野じゃないですけど、妖怪は妖怪クラスターの人は全然違いますかね、うちらとは、怪談とは。だから確かに都市伝説の妖怪、現代の妖怪とかかな、あの興味を持って調べてるのは。あ、調べてるんだ。そうですね、あのテケテケとか鹿島さんとか、まあ、そこら辺は好きで調べてますね。人面犬とかね。人面犬、はい、人面犬流行りました昔。人面犬でもそんな世代、ちょうど自分が、はい、あれは1989年から90年にかけてなので、はい、その時自分は小学3年生ぐらい、ドンピシャ世代なんだけど、はい、そうなると、でも小学生ぐらいの時に流行ってました。あれ妖怪ウォッチとかの影響でかな、それとは関係なく関係なくで、第二次ブームとかもあったのかな、はい、かもしれないです。そんな人面犬が、あれはもうパッと1989年から90年かけてパッと流行ってパッと終わった、あ、そうなんですか、ものなんで。なんででしょう。いや、まあ仕掛けがあったんでね、あのメディアの仕掛けがあって、まあ、具体的に言うと石丸源章さん、石丸元明さんというライターの人と赤田雄一さんという編集者の方がポップティーンという雑誌だったりで仕掛けて、でも見事にそれが乗ってブームになったっていう、はい、割とだから自然発生、口裂け女みたいな自然発生的なものではなくて、はい、しかブームブームにしようとする人がいて、それが見事に当たって人為的にブームになった都市伝説の妖怪ではあります、ね、はい、そういうのもあるんですね。
人工の代表かな、人面犬は。だけどなんそれはまあ人面犬詳しい人だったら誰でも知ってることだけど、だけど本当にその前にはちゃんと人面犬っていう妖怪も実は伊豆半島にいたっていうのを私は資料を調べて突き止めたので、まあそれ今度あのネットに、ネットの記事とか本とかで書くのでぜひ。実はただの仕掛けではない、ちゃんと本当にいたんです、ね、その前から、静岡県特に伊豆半島だったり、それこそ湘南の方とか、あれだから近いですね、うん、小杉ちゃんなんかその当時の湘南のサーファーの間で1980年代前半とかに人の顔した犬が出るって怪談流行ってなかった、うん、あの小杉ちゃんのお友達が車で走ってたら犬がいて、止まったらこっち向いて危ねえだろバカって言われたって可愛い。それ何年ですか。それは1987、8年ぐらいだよね。だから石丸さんの仕掛けよりも前に、あのね、そう湘南であったり、ね、関東の南の方ですね、神奈川静岡の、太平洋沿いでよく見かけられてて、で一番がやっぱり伊豆なんですよ。資料を調べてみると実は1980年代そういう怪談は一部ではささやかれていたっていう、はい、あじゃああれ本物だったのか、友達が言ってたやつ、うん、仕掛けの前だからね、ブームので、まああともっと言うと俺は本当にそのあたりに人の顔っぽい犬がいたんだと思うんだよ。いるじゃん、たまにすっごいおじさんっぽい顔した犬って、それが本当にお化けでも何でもなくていて、そこから噂がこうね、あのサーファー同士の間の面白話として広まっていったっていうのが割と身も蓋もない推理だけど、それは真相なんじゃないかなとは思うんですよね。うん、でもね、コアスルちゃんの友達は、うるせえバカって言われたって言ってたから、喋、うん、るの、人面犬は、うん、だからただのね、犬じゃないのよ、いたのよ、人面犬。あ、そうね、まあもちろんその発展していったらそういう風になっていくでしょうけど、あの実際でやっぱりね、車に乗ってるとなんだよ、その最初の段階の話は1980年代の絶対あのね、箱根あたりをちょっと抜けたところの車で乗ってるといきなり飛び出してきたとかで、あのちょっと吠えられたりとか、人の言葉で危ねえだろとか言われたりっていうのが、だから割と子供の話じゃなくて若者たち、ある程度車を運転できる若者たちの間で流行った噂だったんだけど、まあ、89年以降はすっかり小学生とかあの女子高生とか子供の階段になっちゃったんだけどね。あらあら、コアスギちゃんの友達典型的な話だったのね、あれね。コアスギちゃん結構その頃の貴重な証言すごいですね、持ってますよね。コアスギちゃんなんかレア、あれよ、あの口先女の時も結構リアルで、やっぱりコアスギさんがなんかもうこっちの人生の先輩、あんまり怖すぎちゃんのお話聞かないからすごいレアです。生まれてないもんね、俺ですら生まれてないですかね、口先女の時は。口先女の時はあの昨日さ、あのあそこのセブンイレブンの角でさ、あったらしいよって噂をされたりして、超やべえ超やべえってみんなに言ってたよ、うん、へー、で1979年、その時はね、そうね、うん、70年代80年代前後、ポマードって言って逃げたって言ってた、うん、もう生の証言が、生きた証言が聞けてますね。すごいね、うん、でも、小杉ちゃん陸上部だったんで走って逃げたんで、首しかないじゃん、何なんだよ。その当時は体があった、体がね、ね、あったんだ、今あったのそうなの、そうだ、結構そういう真っ只中で生きてたのね、私。ああ、一番いい世代じゃないですかね。一番アホな世代だよね、そんなことばっか言って。いや、でも
しいです。そう、あんまだそういうのは、リュウアちゃん世代は何になるの？テケテケとか鹿島さんは？でも口裂け女、なんか結構田舎だったんで、まあ、宇都宮なんですけど。全然田舎じゃないじゃん。田舎なんですよ。で、あのそういうの好きな人が全然いなくて、なんか本当数人で、もう 2,3 人で喋るぐらいしかなかったんで、なんか昔のやつしかなかったんですよ。あの二宮金次郎がどうとか古い、古いんですよ。でないでしょ、二宮金次郎の。それが小学校古いんであるんですよ、未だにあって。なので本当昔のやつしかなかったです。最新のはなかった。口先女がもうようやく届いたみたいな。そうですね、結構高学年ぐらい届いて。韓国より遅いよ電波が。なんか、まあ、あの韓国でもね2000年前後で流行ったとか言うけど、結構なんですか、なんかあんま外の話聞かないみたいな感じだったんで。宇都宮のせいじゃないって、そんな飛んで埼玉みたいな話じゃないと思うんだけど。どこの村なのそれ。でも アクロバティックサラサラとかなかった。何ですかそれ。福島県でいた、それこそ口先女とか鹿島さんみたいなやつで、赤い服着てちょっと大きくて、はい、背が高くて、でアクロバティックサラサラって名前を聞くと襲いかかってくる。全然駐輪場の屋根の上からこうアクロバティックに襲いかかってきて、髪の毛はサラサラしてるからアクロバティックサラサラ、アクサラって略されたりする。聞かなかったです。福島県の現代妖怪ですね。全然なかったです。悲しい。宇都宮ないのか、餃子の妖怪とかいそうだけど。あの宇都宮駅に餃子の像があるんですけど、はい、あれは動くみたいなのはありました。でもあれは一回壊されてるし動かないだろうみたいな感じになってましたね。あとね、最近で言うと今一番ピンポイントで今年に入ってできてる妖怪がいるんだけど、木更木駅っていう階段、ご存知の方も多いと思います。まあ、この世にあるはずのない奇妙な駅に迷い込んでしまうというお話なんですが、これはまた2020年2021年とかけて、結構また10年ぶりぐらいにリバイバルブームというか非常に話題になったり、こんな階段があるんだと若い人に人気になったりしている、まあ、そういったこの世のどこにもない駅に迷い込んでしまう、そういうお話を異界駅、異界駅物みたいな風にカテゴライズ、ジャンル分けされていたりもするんですが、私はちょっとその逆パターンというか、本来普通にみんなが使っている JR だったり私鉄の駅、現実にある駅なんだけど、そこから何か異界に迷い込んでしまう駅異界っていうジャンルもあるんじゃないかと思うんですよね。で、私が今一番推しているその駅異界の筆頭というのが秋津駅と新秋津駅なんです。なんで2つなんだよって思うかもしれませんけれども、まあ、西武鉄道の秋津駅と JR の武蔵野線の新秋津駅というのは、まあ、こう東京都の東村山市のところでこう交差、西武線と JR が交差しているところのちょうどまあそのポイントにあるので、だいたい徒歩、まあ、5、6分ぐらいで乗り換えできるような感じになっている、まあ、本当に隣接というか、まあ、ちょっと隣り合っているような駅なんです。で、その秋津駅と新秋津駅の間は昔ながらの商店街のような通りでつながっているんですが、このエリア一帯というのが非常によくわからないところ、異世界のような場所に迷い込んでしまったという体験談が、まあ、数多いんですよ。例えばですね、まあ、A 子さんとしておきましょうか、まあ、とある女性の方が、秋津駅と新秋津駅の乗り換えのためにその道を歩いていた時に、まあ、彼女高校生の時からそういった乗り換えで駅をずっと使っていても10年以上歩いているコースなんですが、まあ、いつものように、まあ、会社に行く前にコンビニに寄ってドリンクでも買おうかなと思ったら、ティントンティントンティントンって、まあ、自動ドアが開いた時にベルが鳴った。
あれって思ったんですよ。おかしいぞ。毎日毎日毎朝毎朝、まあ下手したらもう会社帰りにも寄っているそのコンビニは、入ったらティトトトトトンティトティトトンってなるはずなのに、ティントンティントン、入り口のベルがかかってる。もうボーっとして入ったんで分かんなかったんですが、慌ててこう外に見てみたら、それまあ違うコンビニだったんですよ。まあ L としておきましょうか。本来だったらそこは F のはずなんです。毎日毎日高校生の時帰ったんですよ。その F のコンビニ帰ったのに、いきなり今日 L に変わっていた。コンビニってそんな1日で変わっちゃうもんなんだって、まあそれはそれで仕方ないのかもしれないけど、な悲しい気持ちになってきたんですね。もう10年間毎日使っていて、その店員さんスタッフの人ともちょっと顔見知りだったりして、いろんな思い出がねあるようなお店だったんで、あやだなと思いながら、まあいつものようにお茶を買った時に、そのレジの人に、あこちらってあの今日新装開店されたんですよね、あの前のコンビニの方家族でやられたと思うんですけども、あの方々ってもう引っ越しちゃったんですかって聞いてみたら、その店員さんキョトンとした顔で、え何言ってるんですかって、うちの店はもう10年以上ずっとここにありますけど、そんなこと言われたんです。つまりその A 子さんがいたその秋津駅と新秋津駅の間の F があった世界線とはまた別の L があるという世界線になぜかその日迷い込んでしまい、そしてそれ以降ずっとそのコンビニは L のままだったという、まあ、ちょっとパラレルワールドみたいな不思議な話なんですが、他にも、まあ、B 子さんという女性の方が体験した話だと、これはまあ他のところでいろんなことで話しているんで端折りますが、まあ秋津駅と新秋津駅の間をこう歩いている途中に、やっぱりまあふっと気づいたら周り畑だらけみたいな、広い畑が広がっているような世界に迷い込んでしまって、その看板がいくつかこう巨大な、よく国道とかに立っているような、広告看板ですね、っていう大きな看板がいくつも立っているんですが、そこにデカデカとハングル語のような、もしくはペルシャの、まあ、あちら中東の方の文字のようなよくわからない外国語で書かれている、その文字だけが3行ぐらい書かれているような、まあ、奇妙な看板が点々点々点々点点点とある。わ一体何なんだここは、携帯を見ても全然 GPS はやっぱり秋津駅と新秋津駅の間で固まったまま、まあ慌てて うろうろしているうちに、なんとかまた新秋津駅の裏手の方にいつの間にかたどり着いていたというような体験談もあるんです。まあ、そういうような体験談を私いろいろ集めていて、で事あるごとにいろんなところで発表するようにしているんですね。そうしているとやっぱりその話を聞いて、あ確かに私もその辺りで変な体験しましたっていう情報を寄せてくれる人は結構いるんですよ。まあ、例えば中には、川名真理子さんという、まあ、私と一緒に、まあ、怪談仲間というか怪談業界の方の女性の方がいるんですが、その川名先生の著書でも、秋津の方のあるはずのない奇妙な古本屋に迷い込んだっていう話もありますよって教えてくれたりとか、あるいは自分自身が体験した話で、吉田さんやっぱりね秋津駅新秋津駅の間変なことがあったんですよ、で私ずっとそれ自分の見間違い思い違いだと思ってたんですが、吉田さんの話聞いてやっぱりあそこそういうところなんだなって思いましたっていうふうにして寄せてくれた情報が、まあ、そこから男性の方なんですが、16年前といったか2005年ぐらいの話ですかね、その方その秋津駅と新秋津駅の間の商店街からちょっとずれるんですが、そこから5分ぐらいのところのアパートの2階に住んでいて、ピザを注文したんです。でまあ○○の○○になって住所を伝えて、そのアパート名も伝えて、ずっとピザ屋の手前待っていたんですが、なかなかやってこない。もういくらなんでも30分以上経っても40分経っても50分経ってもやってこないから電話する。まあ向こうの携帯電話には通じるんです。あのすいませんまだ全然来ないんですけどって言うと、配達のドライバーの人は、あすいません、いやあのね私もずっと探してるんですけど、もう特に店が出てて絶対その近くにいるはずなんですけど、全然そちらのアパート見つからないんですよって、えあのその何番地の何丁目何番地の丸々ハウスですよって、はいそうですよね、分かりました、あのその住所確かに間違いないんですけども、どうしても見つからないんですよって、向こうも困惑気味だったので、あじゃあ私あの部屋2階なので窓を開けて身を乗り出して見てるんで、であの公園がすぐ近くにあって非常に大きな公園なので、
それを目印にしてください。でやっぱり公園があるからこの時間帯って車も人もほとんど私の家の前の道通らないんで、運転手さんドライバーさんが来たら分かるはずですね。だからそこで大きく手を振りますので、こうその道まで来てもらえますかって電話をしながらこう窓から身を乗り出してその公園の方を向いていると、いきなりその公園の前の道、まっすぐな道なのにその途中からパッとゲンチャリに乗ったそのピザ屋の出前の人が現れたんですね。えっと思って、ああちょっと運転手さん運転手さん運転手さんってこうバーって手を振る。そうすると向こうも、あはい、まるまるさんですか、はい。でまあなんとかそのアパートの前まで行って二人落ち合えたんですが、いやここですよね、いや私この道ずっと通ってましたよ、でこのアパートの前何回も何回も何回も通りましたよ、でもここずっと更地だったはずなんですよ、おかしいな、なんでいきなりここにこんなアパート現れたんだろうって不思議がっていて、でまあその体験者さんも自分がパッと突然そのドライバーさんが現れたように見えたことはあまり混乱させても悪いので黙っていて、まあ、自分の見間違いなんだろうな、思い違いなんだろうなとずっと思っていたんですが、やっぱりあの秋津駅と新秋津駅の間にはそんな異次元空間に迷い込むような不思議な磁場があるようなそんなエリアだっていうことを、まあ、私の本で知って、あれは自分の見間違いじゃなかったんだっていうふうに思ったそうなんです。まあ、皆さんも秋津駅から新秋津駅の間のエリアで何か似たような体験をされたという方がいらっしゃいましたら、ぜひ私の方に情報をお寄せください。さっき吉田さん、あの僕 の, その取材じゃないですけど、はい、クラブでいろんな人に話をっていうのが、まあ、確かに実際僕もよくやってるんですけど、うん、あのちょっとこの本にもね、やっぱり吉田さんの取材のいろいろスタンスじゃないですけど、はい、書かれていて、なんかもう吉田さん的にこうなんかここをいつもこう気にして集めてるとか、なんかこういう風なやり方してるとか、そんなあったりするんですか？相手を不安がらせるようにしてますね。まあある程度の信頼関係がないとダメなんですけど、はい、逆カウンセリングとして、はい、まあ、例えばざっくり言いますよ、ちょっとすっごい長い話なんです、はい、本当はだけど、まあ、ちょっと短く言いますね、その質問に答えるために、はい、九州の方の女性の人で、その人は、まあ、美大アートスクールに通った人なんですけども、その田舎では割と奇抜な格好をしたんですね、はいはい、九州の人、田舎の方の人なんでね、で実家にいて、である時そのお母さんがコンビニともちょっと田舎なんでちょっと遠いんですよ、行ってで帰ってきた時に2階にいるその女性を見たらしいんですよ、自分の娘さんを、はい、2階にいて立ってるって、あんたなんで2階立ってたのって言ったんだけど、その人2階に上がってないんですよ、ずっと1階でテレビを見ていたんですね。だから自分の分身みたいなのを見てる。で確かにその2階って使ってない部屋だし、お兄ちゃんかなんかでね、もういないお兄ちゃんかなんかの部屋 でかつその窓のところにテレビが置いてあるから、はい、わざわざテレビをどかしてそこに立たないと窓辺に自分は映らないらしいんですね、うんうんうん、っていうことがあったり、あとはその近所っていうか、まあ、親戚の人が近くに住んでるんですけども、その人がその A 子さん、はい、女性を見かけて、あんたなんで丸々通り歩いたのって、で自分は歩いてないんですよ、はい、でいやいやそれ私じゃないよって、いやあんたのこと見間違えるわけないでしょって、そんなすごい奇抜な格好してね、こんな田舎であんたみたいな格好してる人他にいないんだからっていうふうに言われたり、あと極めつけはラーメン屋さんに行ったんですね、彼氏と。そしたら昨日も来てくださってありがとうございますって言われたんですよ。いや来てないですよって、まあ、確かにその店は2回目なんですけど半年ぐらい前なんですよ、1回目行ったのが。で2回目今日来て、でしかもそのラーメン屋さんの言い方もちょっとおかしくて、こう彼氏と一緒にずっとラーメン食べたらカウンターの奥の方でご主人と奥さんがずっとこっち見ながらひそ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 みたいな、
なんかこう内緒話してるんですよ、はい、でなんかおかしいなと思ったら、あ、昨日も来てくださってありがとうございますっておずおずと奥さんが言ってきたんですね。なんかちょっと嫌じゃないですか、はいはい、もし本当に勘違いして2日連続で来てくれたんだなってただの勘違いだったらそんな言い方しなくていいじゃない。そうですね、普通にあどうも昨日も来てくださってありがとうございますって、はいね、店に入るなり家ありのに、はい、させ話するのおかしいですもんね。ということは自分に似てるそのもう一人の誰かは何かちょっと悪いことしたんじゃないかって思うじゃないですか。でそういうことがあったみたいな話があって、まあ、もうちょっと話は続くんですけども、でももう一人の自分がいるドッペルゲンガーみたいな話じゃないですか。だからあじゃあ A 子さんあなたは死にかけてたんじゃないですか、うん、だってドッペルゲンガーいると死ぬっていうじゃないですか。はいはい言いますね、うん、見るととかそうそう。でまあその友達とかも名前出してるの糸島駅のっていう駅のホームで行った時にこう一つ向こうのホームにその A 子さんが立ってるのを見たって。で電話してるんですそのリアルタイムにあんたいるよって、はい、っていうのは何回も続いてるからそういうドッペルゲンガーが見える現象何回も続いてるってことはあなた死にかけたんじゃないですかって言ったらいや全然そんなもう病気も何もしてないしすこぶる健康で、でまあちょっと不安は不安だったけどその後別に何もなかったですって言うんですね。本当に違うよあんた死にかけてたよ絶対あんたもうちょっと死んでるところだったんだよ気づいてないんで思い出してくださいよって必死に30分ぐらい言ったら、はい、あそういえばって相手もまあ折れたのか言い出してきて、ただそれもちょっと変な話なんですけど、はい、その A 子さんちょうどそれがあったのと、まあ、多少ずれてるんですけどね、はい、そういう 1,2 週間ずっとそういう周りのみんなが自分を見ていた期間があって、それのごめんなさい前か後のといっても1ヶ月もずれてないですの日に、なんかこう自分 の、まあそのアート作品を作るとか美術を作るのがちょっと嫌になって、みんながしっかりね制作をしてガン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 やってるのに自分は全然作れてない、ちゃんとしたペースで作れてないっていうのが嫌になって、うん、勝ったり手首切ろうとしたんです、はあうん、まあ、自殺っていうほどまで言っていいのか分かんないけど、とにかくカッターで手首を切ろうとして、その自分の、まあ、アトリエみたいにしている自分の部屋、はい、その実家の2階の部屋、まあ、その窓の部屋じゃないですけどね、お兄ちゃんの部屋じゃないその隣の部屋なんですけど、そこで、手首切ろうとしてこう文房具入ってるところを見たら、はい、なぜかそのカッターだけ真っ黒に錆びたんですって。刃の部分が錆びたで、そんな毎日使ってるもんなんだから、はいはい、いきなり錆びることはありえないんですよ。そうですよね。でもそう思い立ってパッと見たらすっごいもう真っ黒に錆びたから、もうこんな汚いので切りたくないって言ってやめたっていうことがあったらしいです、はい、これは私はしつこくしつこく逆カウンセリングでどんどん不安にさせて、はい、お前は死んでたんだよ、はい、もうちょっとで死んでたんだよっていうふうに追い詰めたから出てきた、はい、情報が情報なんですけど、はい、この話自体ちょっと変じゃないですか。そうですね。かつそれを忘れてて、私がもうきつめに30分詰めないと思い出さないっていうこと自体はちょっとおかしいなと、はいはい、そうですよね。結構重大イベントですもんね、うん、それぐらい追い詰まれて自殺に、ね、死まで覚悟したっていうなると、うん、私もそのカッターの刃がいきなり錆びてるのも不思議だし、はいはい、嫌われる覚悟でこれぐらいやんないとダメってことですね。取材するには、はい、ああすごい勉強になりますね、はい、月代さんという女性はとにかくゼリーが大嫌いなんですよ。その月代さん自身もゼリー本当に見るのも嫌だし食べるのも嫌だし、あの食感から何からとにかく嫌いなんですが、その月代さん家族も全員大のゼリー嫌いらしいんですね。まあそんな食べ物の好き嫌いがあるのかと私は初めて聞いた時思ったんですけれども、まあ人の好みの問題だからそれはしょうがない。とにかく月代さんの家には絶対にゼリーの買い置きなんかがないっていう大前提で、まあ、これはお話を取材したんですけども、月代さんが大学を卒業して、まあ、まだ会社とかに働きに出ずちょっと家でプラプラしていた時期があったんですが、
そんな夏のある日、月夜さん一人でお家で留守番をしていたんですね。他の家族はみんな出払っていて、夏とはいえ窓を開けてそよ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 って風が入ってくると、まあちょうどいいぐらいの気温で、まあつい気持ちよくてうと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 和室の畳に寝っ転がって昼寝をしていたんです。うん、とその時突然口の中に何かが入る感触がして目が覚めた。大きな飴玉のようなものなんですが、つるつると硬くて、とはいえまん丸ではない。なって思ってるんですけど、もう寝起きでちょっと寝ぼけているんで、思わずそのままゴクッ飲み込んでしまった。うんうんって、もう喉が詰まって息苦しい。毎回できないわけじゃないんだけど、ちょっとぜいぜい喘息のような感じになってしまう。やばいやばい、これなんだなんだなんだって焦ったんですが、それよりも何よりもまず警戒しなきゃいけなかったのが、一体これ誰が自分の口の中にこんなものを入れたんだ。いくら寝ぼけてるとはいえ、別に周りに食べ物やテーブルがあるわけじゃないんで、そのまま無誘病のように口を物に入れるはずがない。となると誰かが侵入してきて自分の口に物を詰め込んだとしか思えない。もう息苦しながら慌てて周りを見るんですが、部屋の中にも向こうのリビングにも誰もいない。ガラッと、まあ、半分開きかけた窓を全開にして家の外を見るんですが、何にもない。その家では犬を飼っていて、ひどく警戒心の強い犬で、まあ本当に通行人が通りがかりぐらいでも激しく吠え立てるので、庭に入ってきて家の中に入ってきて、もしそんなことあったら絶対吠えないはずがない。でも犬はちょこんと静かにしている。もうどうしようどうしようどうしよう、まあ、分かった、まあ、じゃあ誰もいない誰もいない、それは確かだと思って、まあとにかく今度はこっちの喉の詰まっているものを何とかしようとして、慌てて洗面所に駆け込んだ途端に鏡を見てギョッとしたんです。自分の喉のところにポコッとこう、おそらく自分が飲み込んだであろうものが立体的に浮き出てる。それはいびつな細長いハート型のような形で喉からポコッと出ている。なんだこれ、こう思わず触ったところでペコッ、その立体がへっこんだ。離すとポコッ、今度はちょっと下のところにまた同じ細長いハート型が浮き出る。焦ったんですが、ちょっと息苦しいのもあって何とかしようと思って、ここもう一回ポコッとして、でもペコッと出てくる、でペコッとポコッと出てくる、ポコッペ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 コッ、その4回5回繰り返すうちにスッて、まあその飲み込んだもの胃の中に落ちたのか、きれいさっぱり消えて息苦しさもなくなったんですね。これ大丈夫なのかなって月夜さん思ったんですが、まあちょっとあんまり物事を深く考えない人だったんで、そのままにしておいた。まあお腹ぐらい痛くなるかなと思ったんですけども、特に1日たち2日経っても何の異常もないから、病院にも行かず家族にも相談せず、そのままにしちゃったそうなんですね。ただそれから数日後、なんとなくまた和室の窓を開けて庭の方を見ようとした時に、あれ？と思ったんです。その和室の窓の下に小さなプラスチックのようなゴミがもう無数に30個40個ぐらい積んである。えっ？と思って慌てて庭に出て見てみると、それ何かの容器、ケースなんですね。ちっちゃい透明なプラスチックのやや細長い容器、これあれだって思ったんです。まさにそれは自分が数日前に飲み込んでしまい喉からポコッと出ていたあの形、そっくりに細長いハート型の容器だったんですよ。そしてしかもそれは、まあいくらゼリー嫌いの月夜さんとはいえ、テレビの CM で見たり友達の家で見たりしていた非常に有名なあのこんにゃくのゼリーの容器だったんです。え、なんでこんなものが、私これ飲み込んでる、しかも誰がこんなところにこんなゴミばらまいたの。家族の誰もそんなことするわけがない。しかも数日前に自分が見た時は絶対そこにはそんなものは存在しなかったはずなんです。いつの間にかそこに現れていた。まあ近くに小学校があるから子供がいたずらで投げ込んだのかな、
ほぼそんなことありえないと思うんですが、無理やりそう信じ込むしかなかった。でさらにその 2,3 日後、月代さんのお家っていうのは、まあ、汲み取り式のトイレなので、業者の方が定期的に来て、でポンプで汲み取ってくれる。でその業者の人も、まあ、いつも来てる長年知り合いのおじさんなんですが、そのおじさんが汲み取り作業を終えた後に、一応ちょっとって家族を呼んで、あのトイレの中にこんなものが詰まってたんですが、まあ、ちょっとおそらくこれ大量に誰かがゴミとして捨てたんでしょうけど、これやるとこれいくら汲み取り式とはいえ詰まっちゃうので、今後はしないようにしてくださいね、ちょっと怒り気味に来たんですよ。でその業者さんの手のひらを見ると、まあ、一回きれいに水道水で洗ったのか、やはりあの透明の細長い例のこんにゃくのゼリーの容器が乗っかってる。いやもう本当に迷惑でしたよ。で月代さんは私に言ったんです。不法侵入だし、ゴミ捨ててくるし、まあ挙句の果てにトイレにそんなもの捨てるし、まあ、一番許せないのは、私が本当に嫌いな食べ物の容器をわざわざ口の中に入れたことなんですよね。あれ以来ますますゼリーが嫌いになりましたよ。月代さん、私にそうぼやいていたんです。どうしましょうかね。せっかくなんで、じゃあちょっと一本、はい、スパチャ、スパチャいただいて、会長響さんを困らせないで、はい、あ全然困ってないです。もっと困らせたらもっとスパチャが来るんですかね。ガンガン困らせるよ。若干こう、はい、いや大丈夫です、頑張ります。ぜひ、はい、お願いします。そうですね、なのでちょっとせっかくなんで、じゃあ最近そうですね、ちょっと聞かせてもらった話を一本、はい、よろしければ吉田さんに聞いていただきたいなと思うんですけれども、はい、まあ、ちょっと短いお話で、やっぱり怪談、うん、特に、まあ、実話怪談って言葉を安易に使うと、もしかしたら怒られるかもしれませんけど、まあまあその体験者の方の体験談っていう形があるんで、うん、正直はまあ結構オチがなかったりとか、うん、起承転結とか、そのある意味矛盾というか、何でしょうね、いわゆるこう脈絡がない出来事の羅列みたいなのってあったりするじゃないですか、うん、それがやっぱ面白かったりすることはあるんですけど、はい、まあ、ちょっとそういった意味で僕もあ面白いなと思ったのが最近ありまして、うんうん、ですね、この話は、銀行員をされている Y さんっていう、まあ、40代ぐらいの女性の方から聞かせてもらった話なんですけどね。その Y さんが、地元は確か新潟の方なんですよ。で、20歳過ぎぐらいの頃まではまだ新潟の地元にいらっしゃったんですよね、うん、で実家に暮らされていたんですけれども、一戸建ての2階建ての確か実家って言ってましたけどね、隣の家には、まあ、老夫婦が住んでたらしいんですよ。で割とこうちょっと地方の、若干田舎寄りの場所だと言ってましたけれども、でそこで暮らしてたんですけどね。で2階に自分の部屋があるらしいんです、うん、でそこでまあ基本的に生活をしてるわけなんですけれども、ある日の夜なんですけどね、その Y さん、まあ、ベッドでこう当然夜寝ようかなと思って、で、まあ、電気消してベッドにこうふっと入って、で、まあ、眠りにつくかつかないかぐらいの、まあ、そんな感じでこうぼーっとしてたらですね、その部屋には、まあ、クローゼットが1個あるらしいんですよ、うん、でそこがまあ観音開きのこういわゆるタンスみたいなクローゼットなんですけど、うんうん、突然そのタンスの扉がバーンって開いたらしいんです、うん、でびっくりしてえっと思って見たら、そのタンスの中、クローゼットの中から隣の家のおばあさんが出てきたらしいんですよ、うん、いきなり、うんうんうん、でえってびっくりするじゃないですか。でその時はもうあまりにこう受け入れがたい出来事だったんでちょっと絶句しちゃったらしいんですけどね、うんうん、その隣のおばあさん出てきた姿っていうのが20年前ぐらいの若い姿だったらしいんですよ、うんうん、でえっと思って、そしたらそのおばあさんがじーっと Y さん見て大丈夫って一言言ってふっと消えたらしいんですよね、うんうん、で今の何って思ったんですけど、結局その何でしょうね、訳が分からない状態で、うん、でこれは次の日になってやっと分かった話なんですけど、隣の家のおばあさんがその時間に亡くなられたらしいんですよね、うんうん、だ次の日その訃報の連絡が来て、うん、で驚いて、まあ、ご挨拶というんですかね、隣に行ったら、昨日亡くなられまして、で、まあ、時刻を聞いたら本当にまさにそのクローゼットができた時間ということで、で、まあ、当然その後お葬式等々になるわけなんですけれども、その当然奥さんを亡くされた、まあ、おじいさんですね、隣の家の、うん、
まあ、当然最初はこう悲しまれていたんですけどね、ある程度こう落ち着いた後にいろいろ会話をする機会があったらしいんですよ、そのおじいさんと。で聞いたら、ちょうどそのおばあさんが亡くなるその日の朝なんですけどね、おばあさんが買い物かなんかに出かけるかなんかで自転車に乗って、まあ、家を離れたらしいんですけど、それをおじいさん見送ったらしいんですよ、うん、その時に自転車を漕いでるおばあさんの下半身がなぜか透けて見えたらしいんですよ、うん、でその状態でスーッとおばあさんが去っていったっていうのを覚えていて、で今考えたらもしかしたら自分の奥さんであるおばあさんですよね、亡くなったのは何か、変なものがついていたのか、うん、ちょっと気味が悪いんだよねっていうことを聞かせてもらったと、うん、って話を聞かせてもらいましたね。だお話もこれで完結で終わるんですけど、でおばあさんは、はい、なんで死んだんでしたっけ。あ、それもなんで死んだんだろう、ちょっとそこちょっと聞いておきます、ごめんなさい。まあでも、まあ、でも急死、そうですね、心筋梗塞みたいな、はい、そうですね、だからご自宅にいらっしゃったんで、ただ老衰とか、はい、なんか持病とかではないですよね、はいはい、全くよくわからないですよね。まあうん、でも何かこう死ぬ前に見えるっていうのはもちろん虫の知らせで一番よく聞くパターンじゃないですか、はいはいはい、もう多分それって科学的に解明できんじゃないかってぐらい、別に怪談のね、いろんな怪異現象を私は別に科学的に解明すべきだとは一切思わないんですけど、はいはい、虫の知らせだけは山ほどあるじゃないですか、はい、事例として、事例として一番よく聞く、はい、我々が収集していると、はいはい、確かに、でここまでみんな体験してるんだったら何かこう科学的に解明できんじゃないのかぐらいには思いますよね。でもその現れ方はやっぱり千差万別で、はいはい、私もお家から言うと隣のおばあちゃん死んでるんです、実は隣のおばあちゃん死んでたんですよ、はい、っていうお家を最初に言っちゃいますけど、はい、なぜならこれもう言わなくても分かる話だから、はいはい、まあ足立区の方かな、はい、の人でアパート、ごめんなさい、借家だ、その時借家のね、はい、2階のまあそんなに綺麗な家じゃないところに、まだお家もそんなにお金持ってなかったんで、お父さんお母さんも若いで、その私に体験談を話してくれた女性 A 子さんが10歳ぐらいの時に2階の部屋で寝てると、こうブーブーっていう音がなんか聞こえてくるんですって。ヘリコプターかと一瞬思ったけど、でもなんかそういう感じでもない、ちょっと違うような音が聞こえてきたんで、ガラッと開けたら窓の外に大量の黒い塊が点々があって、でそれが隣のおばあちゃんの形をしていたんですよ、はあ、が、まあ、絵みたいなものが浮かんでる、点描でおばあちゃんを描いた、それがブーブーブーって言ってるって、あ、それのおばあちゃんだ、なんで外にいるの、怖いから閉めて、まあ、布団かぶって寝ちゃったんですけど、翌朝家を出てみるとその黒いのまだあったんですよ。え？っていうのはそれはこう道を挟んで隣の家だったんですけど、まあその A 子さん小学生で、お父さんお母さんが早く外にいたんですね。したらその道を挟んだ向こうの家の2階から大量のハエがブーって窓から飛んで、その後ぐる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 回ってるんですね。で昨日見たのこれだと思って慌ててお父さんお母さんに言ったら、お前それやばいぞってなって、まあ最初に言ったオチ通り2階でおばあさんは死んで腐ってたんですけど、その、まあ、別にハエが発生すること自体は不思議じゃないんですけど、はい、そこから窓からバーって出ていって、なぜか昨日の夜英子さんのベランダの外にこうおばあさんの形に、はい、絵みたいになってたって。はあ、それでも不思議ですよね。だから、うん、ハエが確かにたかるっていうか、まあ、そこにあるっていうのは吉田さんおっしゃった通りあり得る話ですけど、うん、それがその形に見えるっていうことと、あとやっぱそのタイミングでそういう動きがあったっていうことがやっぱちょっと興味深いなと思いますけどね、うん、敏夫さんのお母さんが亡くなったのは15年ほど前のことだったんですね。秋田県の方なので、秋田のお葬式っていうのはまず、火葬場に運んで、お骨にしてから、告別式をやるっていう流れらしいんですが、まあ
そういう流れであってももちろんものすごくお葬式自体が忙しいことには変わりない。敏夫さん喪主だったのでいろいろまあバタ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 と立ち回らなくてはいけなかった。まあただそういうふうに忙しいからこそとりあえず今すぐにはその親の死に向き合わなくて済む、まあ、そうお葬式でそういう効果役割もあるんでしょうね。まあ、敏夫さんもバタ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 もう通夜があって火葬があって告別式があってみたいなことを他に兄弟もいないので必死にまあ、ね、一人でバーッと働いてでようやく全ての葬儀が終わったその夜のことなんですが、敏夫さん自分の家に戻ってきてもうヘトヘトクタクタに疲れてでそのまま寝室のベッドにすぐに潜り込んで、まあ、とりあえず今日はもう寝よう、ようやく終わった、もう悲しいとかね寂しいとかそういう気持ちよりも先にもうやっと終わった、もうとにかく寝ようっていうつもりでそのまま眠りについたんです。どれぐらい時間が経ったんですかね。しばらくして敏夫さんあっと目が覚めて、あれ体動かない、ああ金縛りだと思ったんです。まあ敏夫さんよく金縛りには合うんですよ。ただいつもそれは疲れが溜まっている時の定番みたいなものなので心霊現象だとかそういうふうには全く思ってないんですね。完全に体の不調の、まあ、自分にとってはよくあることだ。ああまた金縛りか、まあそれはな、そりゃそうだよな、もうずっと葬儀でバタバタして疲れてようやく終わってほっとしたからなってまあ割と頭は冴えてるんでそういうことを考える。まあほっとけば動くだろうなと思っているうちに何かこう嫌な気配がしてきた。いつもの金縛りの時には覚えないような悪い感じが足元の方からする。首から上が動くので、まあ、こう横向きに寝ていた体勢からぐっと何とかして首をひねってその嫌な気配の方向に視線を向けてみたんですね。その先にはテレビがあったんです。まあ敏夫さん寝っ転がりながらテレビを見れるようにその足の脇の位置に24型の小さなブラウン管のテレビを設置していたんですね。でももちろんそのテレビバタン球で寝てしまったんだからつけてるはずがないのにその画面に何かが映ってる。なんだってギーッと目を凝らしてみると映っていたのは無数の真っ白い人たちだったんです。髪の毛も眉毛もまつ毛も一切ないつるんとした白い肌の顔をした男だか女だかよく分かんないような人たちがその画面にぎっしり詰め込まれるようにして映ってる。でその体も肩から下の部分は、まあ、映ってないのでよく見えない大写しになってるんで分からないんですが、まあ、おそらく服を着ていない裸でその肌もやっぱり何かこう真っ白いというか青白い。あれってまさに仮装するまでここ数日見ていた母親の肌の色とそっくり、つまり死人の色をしていたんですね。そんな人たちがこう押し合いへし合いするようにしてもうこっちの方をカメラの方をじーっと見ている。で、まあ、出たり入ったりあるいは誰かがこう押されていったら、まあ、誰か別の人がこう入ってきたりしてとにかくカメラ目線でじーっとこっちをギュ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 見てるんですね。しかもその表情というのは何かこう怒ってるような憎しんでいるようなとにかく嫌な表情なんですよ。いくら深夜の放送とはいえそんな変な番組やってんのかなって思いながら見ているうちにその中の一人がベタッとカメラのレンズに手のひらをくっつけた。そこで敏夫さんあ違うって気づいたんですよ。それ自分がこの白い人たちが映っている放送を見ているんじゃない、逆に彼らの方が自分を見ているんだ。つまりブラウン管のすぐ向こうにその白い人たちがいてまるでこう窓から外を眺めるようにして俺のことを見ている。しかもすごく肉肉しげに見ている。そう思っているうちにベタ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 ってその無数の人たちはブラウン化の画面に
どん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 手のひらを貼り付けて、どころかこうドンドンドンってブランコを叩いている。音は聞こえないんだけど明らかにこう強く叩いている。中にはこう握り拳を使ってドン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 って思いっきり強く叩いているやつもいる。これどう見てもブラウン管を突き破って今にもこっちに来ようとしている。で俺のところに来ようとしている。何のためにそれは分からない。でもおそらくこいつらはまさにここを突き破ったら自分のところに来て連れて行ってしまうんだろう。どこにかといえばその死人の国に自分を連れて行ってしまう。まずいまずい、どうしようどうしよう。でも体を必死に動かそうするんだけど全く体動かない。やばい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 って思ってるうちに足元からスーッと風が吹いてきたんですね。冬の秋田なので窓を開けていることはありえない。でエアコンもつけてない。なのに風がスーッとこう通り抜けていく。で全身びっしょり汗ってかいているこの冷や汗がその当たった足元の分だけスーッと引いていくのが分かったんです。へっと思ってまたその首を何とかしてひねってよりテレビの向こう側の方を見てみるとそこに人影が立っていたんです。あの白いやつらではない。こうベージュのスーツスカート硬そうなスカートを履いているおそらく女の人で、またこう何としてこうギュッてこう首をひねる。するとそのスカートの上に同じベージュ色のジャケットを着ているのが分かる、まあ、女性もののスーツを着ている。もうそれ以上には首の上を動かせなかったので顔までは見えない。だから誰だか分からない。顔は見えないんですがでも分かったんです。お袋だ。そのベージュのスーツというのはずっと敏夫さんのお母さんが昔着ていた服で、学校の行事、敏夫さんの小学校中学校の卒業式だったり入学式だったりには必ず着てきた服だったんですね。でその母親らしき人影がこうスッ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 とこちらに近づいてきた。すると、まあ、その風の当たる範囲もスーッと増えていって全身にパッと風が吹き抜けていく。するともうびっしょりかいていた汗がスーッと引いていくのが分かった。ああもう大丈夫だ、お袋が来てくれたからもう大丈夫です。これ緊張の糸が切れたのか敏夫さんプツッと眠ってしまったんです。翌朝目が覚めるともう外はすっかり明るくなっていて、テレビは何にもついてない真っ暗な画面だったんですね。なんだろうこれ、やっぱ葬儀の疲れで変な悪い夢でも見たのかなと思いながらそのテレビを見ているうちに、あれでもおかしいぞと思った。そのテレビのスイッチ消しているだけだったら赤い待機状態のランプがついているはずなんですよ、まあ、実際そのテレビいつもずっとその状態になっているはずなのにその赤いランプがついていない。つまり主電源から切られているっていうことになる。と思って、まあ、ベッドから降りてこうその壁のコンセントというのがベッドの向こう側にあるので下の方から覗いてみた。するとそのコンセントからテレビのプラグが抜けているんですよ。でもそんなことはありえない。テレビからこう壁際を沿って這うようにしてそのコードをつけているので足をうっかり引っ掛けてなんてことは絶対ありえないんですよ。誰かこうきちんとしゃがみ込んでプラグをグッて抜かない限りは絶対にそのことはない。なんだと思ってこうそのコードを掴んでプラグの先を見てみたんですが、おかしなことはもう一つ。そのプラグの先の2本の刃が斜めに折れ曲がっていたんです。しかも左右逆方向なのでうっかり何かこう重いものが落ちて曲がったんじゃないですか。2つ2回別の方向に力をしっかり加えなければそんな風に曲がるはずがない。ちょうどカタカナの歯の字のようになっていたんですね。全く意味が分かりませんよ。昨日見たあの白いやつら
がテレビに映っていたことと、それが自分の見た悪夢かもしれないし実際に起きたことかもしれないけど、それとこのなぜかテレビの電源コードが抜けていたこと、そしてそのプラグの先がハの字に折れ曲がっていたこと、これは関連しているのかもしれないし、していないのかもしれないし、本当に意味がわからないんだけど、俊夫さんはちょっとこうも思ったりもするそうなんです。もしかしたら自分のおふくろが自分が来たということを示すために母のハの字にプラグの先を折り曲げたのかなって。ちなみにその電源コード、まあ、プラグの先をきちんとペンチで戻したらまた使えるようになったそうなんですけどもね。あとね、最近で言うと今一番ピンポイントで今年に入ってできてる妖怪がいるんだけど、窓から首ひょこひょこ女。え？名前がかなりあれやね。それ妖怪なんですか？窓から首ひょこひょこ女、まあ、妖怪ってだからその超自然的な化け物かどうかは分からない、はい、でも口先女はそうじゃん、はい、あれは生きた人間かもしれないやつじゃん、うん、まあ、頭のおかしい女っていうだけで、はい、引き子さんとかもそれのシリーズで、はい、人間だか妖怪だか分かんない、はい、でも寝てると窓から首ひょこって覗いてくるのが八王子にいるらしいんだよね、はい、あ、でもなんか最近そういう怖い話聞きます、うん、こういう体験しましたみたいなので女性が覗いてたとか聞きます。あれ、それは生の個人の体験談です。個人の体験談で、多分都内の人でした。八王子ではないと思うんですけど、一応その5チャンネルでは八王子の、はい、俺の家のすぐ近くなんだけど実家のでよく出るっていう話にはなってる。でその人はどういう体験したの？もうちょっと具体的に言うと普通に家で寝てて、うん、なんだったかな視線を感じたかなんかで、うん、窓の方見たら女の人がいて顔だけ見えて、でもえここ2階か3階だしみたいな感じで、うん、思い切って外出たらいなかったみたいな、うん、まあ、そりゃそうだよなっていうとか。最近の話、最近ですね。やっぱ最近言うのかな、窓から首ひょこひょこ。そうですね、ちょっと進出してきてますね、うん、より八王子からこっちに。それはね、だから今出てきているナウなホットな存在なんで、割と皆さんもあのその評判聞いたらぜひ連絡ください、情報ください。2階か3階だったら六六首的な感じなのかな、か背が高い大きな女の目撃談、そういう怪談って結構あるんですよ、そういうパターン。八尺様、うん、八尺様パターンっていうのが割とありますね。やっぱりね、覗くんですよ窓を。そいつら覗くんですね。覗かなきゃいいのに、だいたい覗く窓を。で、あと興味深いのが、元風俗街だったり、それこそ江戸時代の色町だったり、はい、それがまあ、あの現役の今の吉原とかみたいな現役ではなくて、昔そういうところで今商店街になっているような場所によく出る。それ結構興味深い。なんか関係あるのかなとは思うんですけど。不思議ですね。うん、結構昔からありそうだもんね、そういう話。うん。まああの高女とかは、一応なんか遊郭の窓を覗くとかいうの、はい、設定にはなってるんですね。昔の江戸時代とかの妖怪の設定として。うん、なんで覗くだけなんだね。うん、入ってこないんだ。覗くだけなんですね。それでも実際ただ覗き魔がいて、それがそういう話におひれがついたって、元の話は、うん、だいたい、まあ、その元ネタの高女とかも別に何か、例えば鳥山石燕の絵には何の注釈も書いてないんだけど、まあ、その後、時代が明治とか大正になってきて、なんか変な設定として遊郭を覗いてるっていうのが付け足されたりとか、なんかね、結構後々から設定が付け足されてるパターンも多いんですけど、ただまあそれとは別にやっぱり個人の体験談とかで、なんかね、その元風俗街だったり
の場所に大きい女がふっと現れて2階とか3階の窓を覗いているのを、覗かれる側じゃなくて、例えば自分は道を歩いてて向こうの方でそういう女を見たとかいう話はね、結構何個か全然別々の人から聞きますね。それ面白いな。面白いですね。ちなみにその人の見かけた場所っていうのはざっくりどのエリア？都内しか覚えてないんですけど、うん、聞けたら聞いておいてください。はい、はい、でもさっきだからゆうちゃんが会長の会守護霊見た時に、はい、大きな人と小さい人って言ってたけど、はい、霊体だったら大きくなったりっていうのもあるでしょ。はい、すごい巨大な霊が見えたりするでしょ、はい、ゆうちゃんも。だからそういう類かもしれないのね。そうですね。でも巨大な幽霊さんは良くない幽霊さんが多いで、うん、こいつはあの大きいって言っても人間ぐらいでさ、こんな大きいとかではなくです、うん、5メートルぐらいになると結構悪い感じ、悪いというかいたずらしてくる。いやそれこそ覗いたりしそうだね。そんな覗いたり、はい、とかなんかちょっと違う世界に連れて行かれそうになるとか、驚かしたいみたいな感じがあるのかな。違う世界に連れて行くっていうのはどういう？あのトンネルで5メートルぐらいの、もうほんと天井すれすれぐらいの大きい男の幽霊さんを見た人がいたんですよ。でその人が自分が入っていったら反対側から入ってきて、でなんか明らかに大きさがおかしいっていうのに途中で気づいて逃げたんですけど、なんかその話聞くとなんかそのままもし真ん中とかで会って一緒にあっち行ってたらなんか違う世界とか行っちゃいそうじゃないですか。もう完全な想像ですけど。でその男性の幽霊さんはその3年前とかは普通の人間サイズだったんですよ。何回も見てるってこと？同じ人が。そうなんですよ。ああ、で何か悪い影響があったのか、まあ、そこが心霊スポットって有名な場所なんで、うん、いろんな人間がいっぱい行って、うん、いろいろやったから怒って大きくなったのかもしれないんですけど、うんうん、なんかっていうのがありました。自分の聞いた話だと、ま、それは鳩の町商店街っていう、もともと色町だったところ、今普通 あのレトロな商店街になってるんだけど、そこの近所に住んでる人が、まあ、いつも通る道だからね、あの大通りの方に抜けていくのに鳩の町商店街をこう横切って行こうとしたら、夕方ぐらいの買い物客とかが絶対多いはずのね、あのガヤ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 騒がしい時間帯のはずなのに、あれと思ったのがシーンとしてるんだって。で見ても誰もいない、無人なんで、音も何にも一切聞こえない。あれなんか変だな、なんで誰もいないんだろうと思ったら、向こうの方に女の人がいて、あれでもあの人なんかおかしいぞ、縮尺が変、遠くにいるはずなのにすごく大きく見える、えっと思って見てると、やっぱりその女の人は商店街のその左右に並んだ建物の2階の窓をこうかがんでたよ。かがんで2階の窓をこう、こう覗いて、はい、でどんどんこっちに歩いてみて、わやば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 ってなって逃げて、で夢中でその商店街から裏路地に入って、で大通りにパッと出た瞬間に音がバッて戻って、目の前を、まあ、車がバーって走って元の世界に戻った、はい、っていうような話を聞いたことがあるんですけど、それもやっぱりちょっと異世界と大きな人がセットになってるなっていう、やっぱり覗いてるんですね。やっぱり覗いてるんだよね。面白いですね。なんか覗かれる側じゃなくて覗いてるのを見るっていうのがすごい新しい感じがしました。すごい。あの八尺様もあれよね、見染めた男を連れてっちゃうのよね。そうそうそう、で結構共通点があるんですよね。で、まあ、やっぱり2階の窓から覗いてくるし、
で、なんていうかな、ちょっとやっぱり、ね、恋愛絡みなんですね、色絡みなんですよね。八尺様もそうだし、その、まあ、風俗街によく出るっていうのもそうだし、なんかちょっとね共通点がある。ちょっとあの口裂女とか鹿島さんとかテケテケっていうのは逆に色恋が絡まない人たち、どっちかっていうとそっちセックス的なものへの拒否感っていうか、あのから離れたもの存在なんだけど、八尺様とかそういう大きい女系はまた別系統として、なんかちょっと色恋セックス的なものと結びついてるパターンが多いっていう気はしますね。なんかそういうふうに調べてるとすごくね、なんかただの噂話だけにとどまらず、すごく今の日本を反映してたりしたりするよね。うん、そうですね。みんなのこのなんか集団的な精神とか文化と関わってくる話なんで、まあ興味深いですよね。ただそういう変なものがいるっていうだけの話じゃなくて、自分たちの心の在り方とかこの社会の在り方と関係してくるんで。でも今ねこういう状況でみんなマスクしてるから、うん、またそのうち令和の口裂け女出てきそうだけどね。出てきても分かんないですけどね。みんな本当に 100% 全員マスクしてますからね東京。みんな口裂け女、うん、口裂け男。あ、口裂け男っていたのかしら。いや、いないですね。男バージョンなんて言ったらいいんですかね。うん、僕イケメンですかね。僕イケメン。それ狩野英孝さん。そうでした。狩野英孝さんでした。うん、でもそう、そういえばテケテケも女の子？うん、テケテケの場合は女になってきましたね。あの収束していたというか、その男バージョンも初期のパターンではあるんですけど、だんだんもう女で固まっていったし、鹿島さんも、軍人パターンもあったんですよ。日本兵のパターンも、足がない日本兵の、パターンもあったんだけど、やっぱりそれはどんどん少数派になっていって、最終的には女のパターンになっていくので、あれはねやっぱりあの女になっていきますね。テケテケも鹿島さんも、口裂け女も。で、自分はそのテケテケと鹿島さんと口裂け女は同じ存在だと思ってるんで、あの流れとしてテケテケと鹿島さんと口裂け女っていうのは同じ噂がどんどん発展したり派生していったりしてできたものだと思ってるので、それは共通点はあるんですよね。ああ、そうなんだ。小杉ちゃんの時は口裂け女だけでテケテケとか鹿島さんの噂あんま聞かなかったんだよね。うん、でも本当は鹿島さんのが古いんですよ、口裂け女よりも。そうなんだ。鹿島さんは1972年に少なくとも北海道では噂が出ているので、あと新潟では。テケテケも北海道が発祥の地？それがね、だから2つの説があって、一応沖縄がテケテケの発祥だっていうのが今のところ有力視されてるんですよ。1980年ぐらいにあるって。確かに沖縄は古いんですよ、あの沖縄の人にいろいろ聞いたりしてると。だけど自分は北海道説も捨てがたくて、旭川のシャカシャカがテケテケの元になったっていう説も一応推してて、それも古いんですよ。沖縄ほどじゃなくて1982年ぐらいにはあったん で今日もあのせっかくあの僕電話して話聞いたんで宣伝しておきますが、旭川の居酒屋テケテケっていうお店があのテケテケから、あの妖怪のテケテケから店名を取ってるところだったんで、電話で取材させてもらっていろいろお話聞かせてもらいましたけど、やっぱり旭川、室蘭、函館は早いですね、テケテケが生まれたのは。面白いんですよ、両極なんですよ、北海道か沖縄なんですよ。へー、面白い。どっちかのルーツで。すごい、それはだからリオちゃん好きなね、人文学にも人類のそのなんか人間の文明的なねところにも通じるものがあって、はい、面白いね。面白いね。さすが会長。会長、さすが。はい、まあこんなくだらないことに
労力を費やしているのは僕くんは面白いです。いないですよね。もっと有益なことにリソースを避けている、うん、そういう人も必要なんですよ。だからやっぱり体験者さんに聞くといいんですけどね、はいはい、うん、まあ、そこはでもすごくわかります、まあ、とはいえやっぱり体験者さん直接の体験者さんから聞かないとダメみたいなルールはまあ大事なんですけども、それやっちゃうと、まあ、それはそれで話の広がりがなくなっちゃうんで、はい、やっぱりまあまた劇またまた劇またまたまた劇、うん、でも僕はいいと思うんですけどね、あ、それはそれでそう言えば、はいはい、でこれはこれはまたまたまた劇くらいの話なんですけど、はい誰か、私の知り合いの人が飲み屋で小耳に挟んだけど、その飲み屋でその話を語ってた人もまた聞きぐらいの話なんですけど、あ、冒頭にまずちゃんとね、あのルールとして言いますけど、それは、その体験者さん、はい、まあ、私の全然知らない人ですね、だからまあ A さんとしておきますけど、はい、が、男の人か、若い男の人みたいなんだけど、マンションに住んでて、その5階の角部屋に住んでたらしいんですよ、はい、で、ベランダでいつもの日課としてタバコ吸ってたらしいですね、外に出て夜ですよ、タバコふーって吸ってたら、いないいないパー、いないいないパーって声が聞こえてきたらしいですね。あ、最近でもこんないないいないバーで子供をあやすもんなんだなみたいな風に思って、まあ、でも夜遅くても別に深夜じゃないから、まあ、なんか赤ちゃんとお母さんでもいるのかなって思ってパッと下を見るんですけど、その下のところには誰もいないんですよ、はい、あれいないな、あ、そうそう、っていうことはこのマンションのどこかの部屋の人が窓を開けっぱなしにしてね、赤ちゃんをいないいないバーってあやしたんだろうなって思って、まあ、タバコを吸い終わって自分の部屋の中にガラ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 って戻っていったら、いないいないばってまた同じ声の同じセリフが外にいた時よりもはっきり大きく聞こえてきたんですよ。え？って思って、ちょっと待って、これなんかおかしいぞって思って、その声が下方をパッて向くと、そこは出窓になっているところなんですね。で出窓なんでカーテンも何もなくて、今外の向こう側が見える。でそこにパッと顔を向けた瞬間、やっぱりいないいないってそっちの方が聞こえてきて、左上、窓の左上からこう逆さま、斜め逆さまになる形でこう顔を隠した女がうって出てきたんですよ。で髪型がこうソバージュになってて、胸から上ぐらい見えるんだけど、真っ赤なボディコンみたいな服を着てるらしいんですね。でそれがいないいないって出てきて、バッってやったら白目を向いて、舌をバーンって向いて、またスッて左上の方に引っ込んでいった。そしてもう怖くなっちゃって、まあ、出窓カーテンがないから布でそれを隠して見えないようにして、ただまあそれ以上は別に、その日もそうだし、それ以降もいないいないバーの声も聞こえてこないし、その赤い服着た女が出てくることもなくなったらしいんですね。でそれはもう本当またまたまた劇なんで、詳しくはそれ以上わからないんですけど、一応八王子のマンションらしいんですよ。でここで、まあ、出てくるのがチャンネル恐怖さんで、もう何回も何回も言ってますけど、窓から首ひょこひょこ女、ね、八王子、特に西八王子高尾の方に出てくるという、窓からこう首をひょこって出してこっちを見るっていう、何ジェ5チャンネル何ジェ発祥の都市伝説なんですけど、かつ、まあ、私の生まれ故郷八王子の近辺で、はい、私の実際生まれた時に住んでた長房団地にも出てくるという話もある、はい、多分そのオリジナルというかこう成り立ちになった可能性もありますよね。可能性もあるし、まあ、いろんな話があるんで、はい、窓から首ひょうひょこになって、その1パターンっぽい句もありますね、はい、みたいな感じで、あの知り合いが私に報告してくれたんですよ。なるほど、はい、でもその人もまたまた劇なんで私はまたまたまた劇なんで、なんか これ以上こうディテールを深掘りできないから何も言えないんですけど、何でしょう、体験者さんじゃなくて、はい、
体験深掘りできないんで、うん、ディテールは、はいはい、